いやー、てっきり展開というから何もしなくてもいいと思っていたけど、結局働かなきゃいけないなんてね。でもあなたは草金様のご子孫でしょ。お家が立派なだけますよ。働いてたら意味ないよ。そうだ、一層のこと逃げない。逃げるってどこに？ここじゃない、どこか。新しい展開を作ればいいじゃん。いや、どうすんの、そんなことできるわけないじゃん。いやー、できるんだな、これな。ほら、行くよ。着いたみたいだね。いや、もう目が回って。で、この人たちは？どうやら僕たちと同じような開拓者らしいね。へえ、意外と人少ないのね。そりゃこの世界の存在すら知られてないしね。じゃじゃん、君たちだ。あれ、おとぎり草薙です。キクスイカレンです。なんでもいいよ、とりあえず僕が見えるんだね。普通に見えますけど、ちなみにお名前は何ですか？モッツァレラの妖精だよ。一番偉いわけじゃないけど、この姿が見れてるなら、君はやはり素質があるよ。一体何の素質？まあ、簡単に言えば、この世界の統治者に向いてるってこと。モッツァレラの妖精はそれを手伝うよ。つまりこの展開の覇者に。まあ、素質があるだけね。草薙くん、君にモッツァレラの称号を与える。ここの君主となって、この世界を楽園にしておくれ。いえ、これが、私の主の申し出だよ。なんかよくわからないけど、すごいことになってきたわね。まあ、利害は一致してるし、わかった。引き受けるよ。やったねえ。じゃあ、私も少し手伝うよ。それ。うわ。うわ。どうしたの？びっくりした。びっくりだよ。こんなことできるなんて。本当にこの世界何なのよ。大丈夫。君たちもなれるよ。アニメみたいなくしゃみやな、今の。花粉症笑うな。花粉症。全ての花粉症勢が来てるよ。今、めっちゃ爆発してる。めっちゃなんかトムとジェリーに出てきそう。かなり夜になってきたな。夜はモンスターが湧きますので注意してくださいね。は、じゃ、どういうことだし、ここ天国じゃないの。天国はあなたたちが作るんでしょ。これは、大変な仕事を請け負ってしまったな。とりあえず村には着いたわね。拠点はここにするの。そうだね、ここが近いしいいかもしれない。そうだ、開拓者のファイルを作ってきたよ。おっすごい早いな。へーへ、モッツァレラの妖精は仕事が早い。このダースベイダーみたいな人はリアム、リスナー出身者。とりあえず数軸国が好きな人みたいです。最後の一文で危険人物ってのがわかりますね。このシャキスキンみたいなやつは聖夜、リアトモ出身者で共産主義者で、とにかく赤い割にはバイトとか労働をしたことないニート。なんだろう、この本末転倒みたいな感じ。このシャキスキンなのは西子、リアトモ出身者。とても滑稽で、この人の狂気ぶりを見たい人はアマースを見るといい。周囲枠スキンを作ってあげたのに未だに来てくれなくて悲しいらしい。なんか西子もオモも不遇だね。この西子の隣の人がライア、リズナー出身者。FPS が辞めれないらしいです。メッシー枠とにかく一番な問題児。悪さをしないことを祈るしかない。このゾンビスキンがワラビー。リスナー出身者。この人はボカロ大好きで、マイクラ撮影中にウクレレを弾くという暴挙に出るなかなか変なやつ。ウクレレをセレクトするセンスどこで手に入れたのかしら。この緑色のスキンのやつはイカ。リスナー出身者。メッシーはイカヤンと呼んでます。とりあえず、自宅でマイクラで農業と掘削しかしない作業クリア。ちゃんと働き者で真面目なんだな。で、最初に何を作るか決めてるの？指示が出たら資材持ってきますよ。そうだな、天国に必要なのは何だろう。まあ、天国とはいえ一国家としての統治機能は必要じゃないかな。天国ってそんな感じなの？天国を作ってほしいだけだからよくわからないけど、天国の人を自由にしておけるわけないでしょ。確かに
天国と言っても、確かにルールとかは必要か。じゃあ国会議事堂とか、どう？ぶっ飛んでるわね。最初に建てるもんじゃないでしょ。主が言うならそれに従うよ。マジ？まあ、統治するなら必要かなって。はあ、まあ、仕方ないわね。あなたが言うなら、確かにやるしかないわね。よし、みんなで頑張って会おう。おう。で、私こういうキャラじゃないんだけど、なんかめっちゃ恥ずかしいわ。さっさと早く命令して。わーお！わーお！どうした？急にアメリカになった。うるさいマリオみたいな。わーお！デスノコは30、お。ん？え？デスノコは30本？何やってんの？もうかなり、かなり無駄じゃない？くだ。じゃあこの人は、あれだ、ただの百姓だわ。ビッチューグは送れって言ってね、ビッチューグは。ビッチューグはビッチューグはくれって言ってる。平民すぎて辛い。とても辛い。とても辛い。あれやん、0.4。ダメこれ。いや、バカにはしてない、バカにはしてない、全然。人数で止まれ。妖精さん、何してんの？全力コンプラ回避中です。うわ、それは頑張って。酒まんじは一度カバンされた内容と各密接に関わってるからね。これは守らなきゃ天国どころじゃなくなってしまうからね。さっきから見えるこの黄色いものは何？これ。パラダイスみたいな国って天国だったのか、誰が作ったのかしら。コンプラー。安静よサンタ、それは確かにやるかもしれないけど、労働者になってから提唱してほしいですよね。てかコンプラの塊を早く壊しましょうよ。いや、どんだけコンプラを作りたかったんだよ。めっちゃ手間取ったわ。壊すために聖夜さんも呼びましたからね。本当に天国だからといって自由にするのはダメみたいですね。遅かったね、二人とも。いや、大変だったんだから。お疲れ様。じゃあ、僕がこの国会を案内するよ。妖精さんはどう？うん、妖精はもうヘトヘトだよ。じゃあ休憩してていいよ。お疲れ様。じゃあ少しお休み。国会に入ってすぐの部屋、ここは2階で、議席と議長席、発言台、大臣席、皇帝席、議事録席がある。すごい、ちゃんと議会だわ。予想外のクオリティだわ。まだまだございます。国会の左側、一番手前の部屋は弾劾裁判所、
裁判所がない今、国会に備え付けてやったよ。でも法律ないわよね。そりゃ国際法をとりあえず使うんですよ。国際法ってほら、YouTube 様の規約ね。ああね。国会の右側は映す価値なし。なぜならば、なんもない部屋トライヤが不法占拠してるので。これは映す価値ないわね。螺旋階段を登ると屋上に出て、法廷席に。なるほど。かなりすごい建物ね。国会議事堂ができた。これは、もう国家形成に一歩近づいたよね。ええ。なんだかんだ大変な世界に来てしまったけど、なんだかんだ楽しいわ。それはよかった。次はこの国会を実際に使ってもらおうと思う。実際に使って使えなきゃ意味ないもんね。あとそこなんじトライアにせさよ。休憩短いな。妖精は回復するの早いのに。